ヤクルト右のエースと言われ最多勝利最多勝率のタイトルを獲得、スワローズを14年ぶりのリーグ優勝に導きました。しかしその一方で故障を繰り返し、10回の手術計191針を縫うという壮絶な経験もしました。逆境にも負けず不死鳥のごとく蘇り、ピッチャーマウンドに立つ彼の姿は多くの人に勇気を与えてきました。今回はそんな不屈の精神を持つ彼のジュニア時代に迫ります。皆さんこんにちは、トゥービーストロングアスリートナビゲーターの田中大輝です。さあこの動画ではトップアスリートのジュニア時代についてご本人の経験や感じてきたことなどをたっぷりとインタビューしてまいります。早速今回お話をいただくのはこちらのトップアスリートです。福島レッドホープスの立山翔平です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お待ちしておりました。いい声してるね、やっぱりね必ずね、2、3いじりをしてくれる必ず本当にいい声してるわ。いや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 、さすがもうね、もうさすが慶応大学の4番だわ。やっぱ違うわ、ね、そこ ね本当に僕らの試合には投げてくれなかったんですよ、日大のエースは。いいからやろうよ、やろうよ、やろうよ、はい、ジュニアアスリートの皆さんとその親御さんたちが見てくださっているメディアなんですけれども、はい、立山翔平ぜひ来てほしかった。ありがとうございます、はい、あんまり僕も長い付き合いですけど、うん、子供時代の話は聞いたことないです、うんうんうん、高校ぐらいからですね、うん、そうね、うん、そうね。もともと野球を始めるきっかけは何ですか。もともと野球を始めるきっかけは、小学校2年生の時に、まあ、フラッと校庭で遊んでいた時に、ボールが転がってきてそれを投げ返したら、おういいボール投げるねっていう。小2?小学校2年生。そこからです。そこからスタートですね。はあ。はい。ただクラスの中で今横浜でバッティングピッチャーされてる三橋直樹、はい、あ、はい、彼がいたんで、まあ、彼と野球の話をしたり、2人で公園でキャッチボールをしたりっていうのはやっていたけれども、まあ、最初はもう本当によくありがちなボールこっち投げてって言って投げたら、うわすごいねって褒められて嬉しくなっちゃって、あ、そうですか、はい、じゃあお父さんに連れられて野球やりなさいとか、兄弟に引っ張られて行ったとかじゃない、うん、じゃない。ある種立山翔平らしいですねなのかな、スタートはね。勝手な印象でいろんなスポーツやってきてそうなイメージなんですね、小学校とか中学校。そうでもないと、まあ、球技も下手だったからな。運動神経はどうだった。ないない。リレーの選手に1回だけなった、決意で。あ、足は速くなかった。遅い。はい、上手だったのはピアノ、うん、そうですか。そう、合唱コンクールの伴奏者するぐらい。じゃあピアノ習ってた。いや、母親の影響で。あ、習ってたわけじゃなく。習ってたわけじゃなく、はい。意外ですね。家に帰ったら必ず1時間ピアノ弾きなさいっていうところを守ってから遊びに行く。へ、はい、それはお母さんからのルール。母親からのルール。へー、はい、嫌じゃなかったですか。いや、他のルール知らなかったから、あ、こうなんだと思って。これ当たり前、当たり前だと思って。立山家のルールは一般的ルールなんだと。そう、他の方は塾行くけど僕塾行ってないから学校で勉強しっかりしなさい、家帰ったらピアノ1時間弾きなさいっていうの。へえ。じゃあバイエルとかやってバイエル、ツェルニー、ブルグミラー全部やった。はあ、だ結構やったね。結構本格的に。はあ。それはいつまでやってたんですか。うん、小学校5年生。あ、じゃあもう小学校時代はほぼやったピアノ。5年生の夏休みに、まあ、いとこがちょっと海外に住んでたんで、いとこのところに 1ヶ月半かな、うん、ちょっとホームステイしに行って、でそのタイミングでピアノをせずに素振りに熱中したと。ホームステイで。ホームステイ、まあ、いとこのところで、はいはいはい、素振りに熱中したと。はあ、なぜ素振りに行ったんですか。それがフィンランドっていう国、はい、北欧、はい、北欧に行って、いとこのおじちゃんが、よし、お前野球やってんだろ、バット作ってやれよって言って、バット作ってくれると裏の山に行って木を切ってバットを作る。本当に本当だよ、ね、マジだから、うん、マジだから。そしたら水分がさ、めちゃくちゃ入ってるわけよ、重いわけ。なるほど、なるほど。でその状態で、わ、触れないよって言ってんだけど、だんだん日が経つにつれて触れてきちゃう。それ何歳の時？小学校5年。小5で、うん、11歳ぐらいで。11歳の時。それは自分のスイングが速くなったんじゃなくて、ただ水分が抜けただけなの。
勘違いして、どうもこれ上手くなってるよ俺スイング速くなってるよ。ちょっと最多勝を取った立山翔平は小学校の時はチームに入ってたんですか。はい、入ってました。2年生で2年生から入ってた。2年生入ってる、うん、で入ってたんだけどフィンランドにホームステイ行ったんだ。行った、うん、なかなかない経験、ね、まあいとこのとこだからね。いやとはいえ、とはいえね、はあ、じゃあ金属バットではなく、そう、木のバットっては重いなこんな八角形か六角形か分かんないよね、そう、はあ、振ってそれで勘違いをして、うん、綺麗なスイングから波打つスイングになり、おただ、はい、あのこう没頭してスイングしたんでちょっとこう野球が上手くなった。形はもう全くねひどくなった。力がついた。力任せにいろいろやってたのが良かった。へえ、その時は小学校の時はピッチャーですか、うん、野手、ライパチです。はあ、いわゆるもう今ライパチ知らないけど、ライパチもうライト主流になっちゃったから、だからか、要は9人の中ではそれほどうまい方じゃないってことですね。上手い方ではない、ない、うん、そう、へえ、そんな人でしたね。じゃあピッチャーでもなかった。ピッチャーはやったことなかったですね。じゃあどのタイミングから日大藤沢に行けると、うん、またプロ野球選手になれると、一戦に行けるって思ったんですか。プロ野球選手の大半の人がエースで4番であったり、うん、チームのリーダーであったり、そうですね、あとはまあ主軸を打っていたり、とてつもなく足が速かったりっていうタイプの人間で、うん、あのシニアとかリトルとか分かんないですよ、はいはい、ボーイズいろんなリーグがあって、そこから引く手あまたの選手がプロ野球選手になってると思うんですけど、はい、僕中学校の時県大会出てないですかね。え、じゃあ出てない、部活とか地区の予選レベル、はい、軟式、軟式野球、中学校の部活、少年野球はまあちょっと県大会に出るようなレベルで、まあ、何人かのピッチャーに本部に抱っこで、出ました。だけどいろんな近くにシニアとかあるのに一つもかからない。もうやめようかなと思って吹奏楽部入ろうか野球部入ろうか迷ったのが中学1年です、ただ湘南ボーイズとかシニアリトルとかあの辺の名門とかは全く声もかからず。そうなんだ。部活です。部活で、は部活でも、まあ、吹奏楽部入ろうか野球部入ろうか迷ったぐらいの少年が、小学校の時の夢がピアノの先生の人間が本当にピアノ先生だった。ピアノ先生ない。プロ野球選手じゃなかった。プロ野球選手じゃない。ピアノ先生って書いて。へえ。そのピアノやってたことが、うん、野球スポーツ生きたなってことありますか。かなりあると思う。かなり。うん、やっぱこうなんていうのかな、指先のこの強さとか、なんかこう器用さっていうのはピアノをやっててよかったなって本当に思う。例えばね、ホームランを何回も取ってる村田修一もピアノ弾いてて、みたいですね、合唱コンクールの伴奏者できるレベルですから、だから杉内くんのお子さんもピアノめちゃくちゃうまいそうですね。ね、今だと西武のね、山川くん、そう、山川くん、はいはい、めちゃピアノうまい、ね、ピアノうまい。やっぱり野球に通ずる、通ずるのかな、どうなんだろう、ちょっと無理くりすぎ、まあ、でもその、うん、ね、ちっちゃい時から1時間毎回やるという継続作業はつながってるというね、うん、継続作業はありましたね。お母さんお父さんはどんな人なんですか。母親は、小学校の教師、教員、あ、はい、そうなんですね。音楽の先生、音楽の先生もやりながら、まあ、小学校の担任を持ちながら、まあ、父親は、設計士なので、はい、ほですね、まあ、そういった家庭に育ち、まあ、妹が本当に野球すごい上手かったんですけど、妹が、妹は自分のいた少年野球で4番を打ったことあるんですよお兄ちゃんライパチなのに、ライパチようやく6年生になって7番打たせてもらったことがあるけど、はい、妹は早い段階で4番打ったな。ああ、そうですか。へえ、じゃあ、甲子園を目指そうと思ったタイミングはない、はい、ないです。ない、ない、はい、地元の公立高校に進学するつもりだったんですけど、ピッチャーやってみないかっていう声がかかって、はい、それを声をかけてくださった人が、なんだろうこの人面白いなと思って、うん、で日大藤沢に進んでみました。はあ、うん、その時は別に甲子園行きたいとかではなく、県大会の3県大会の中で3年の中で 1回でいいからベンチに入りたい、背番号18でもいい、20でもいい、そういう、こう枠が増えた時でいいから1回だけでもいいからベンチ入りたいの思いだけど、だってね、小学校から中学校上がるときシニアにもどこにもかかってないですよ。そっか、そうでしょ。よくでも日富士を選んで
鈴木監督のところに行きましたね。まあ、ちょっと中学校の時に勉強がちょっと落ちたっていうのもあって、はい、希望校に届かないかもしれないなっていうなんかちょっと不安もあったりとかで、そうだったら日大藤沢に勉強推薦で行っちゃえみたいな。そこから最多勝に行くかと。いや僕はもうだって春の選抜のベンチ前でキャッチャーそらして18メートルぐらいちょっと短めかな長めかな取って投げてる姿を目の前で見て衝撃を受けたんですよ。このサイドスローちょっと待って、サイズじゃないか、いやいやサイズじゃないか、はい行ったね、違う違う違う、はい作った、いやいや違う、よくないってそういうの、それ数正だから多分こういうところなんですよ。いやいや俺は立山翔平だってもちゃんと覚えてます。本当、はい、本当相手どこだった、ごめんなさいわ、3回戦ぐらい、3回戦どこ、天気はあまり良くなかった、天気はあまり良くなかった、朝、うん、朝どっち、うん、朝夜どっち、朝一、それともどこ、午後、午後、はい、でごめんなさいわ、ごめんなさい。えでもね、えあったでしょ、えブルペンじゃないところでベンチまでキャッチャーを育て投げてたでしょ、投げてた、投げてた、2回戦と4回戦かな、初戦は近江高校で先発してて3回戦も先発してるけど、2回戦と4回戦は先発してないから、あの途中から出てってるから、うん、それかな、しなやかな感じで、しなやかはしなやかだったね、うん、へえ、まあちょっと僕も初めて聞くことがたくさんあったんで、ちょっと次回の続きの動画でぜひ皆さんお楽しみいただければと思います。意外と、うん、小学校幼少期のこと喋んないよね、喋んないね、だからみんなここに来てくれる人は新鮮だって言うんですよ。ああそう、はい、あの野球のことすごい大好きで、あの上手くなかったけど楽しかった時代だよね、一番なんかな、ね、で僕もその今とか指導、ね、指導者になって3年目になるけど、うん、ちょっと悩んでる人にはあの小学校の時やったような遊びをするの、あえてそうすると、その中から、あ、なんかこんなことやってたなとか、うん、そういう、なんか、もう形にはまっちゃって、こうじゃなくちゃいけない、ああじゃなくちゃいけない、はいはい、ストライク取んなくちゃいけない、速いボール投げなくちゃいけないじゃなくて、もうそんなの関係なしに。なるほど。例えば、ボールを取って、わざと弾いて、はい、手で取って投げなさいとか、あとは高いネットを置いて、その奥に山を越すようにストライク投げなさいとか、もうそういう、なんかこう、ね、こうなってる頭を周りからちゃんと見てやるから、こいつを原点元にしようねとか、ペッパーしようかみたいなの、そうなった時に、あこの感覚そういえばそうだったなっていう、ちょっとでも巻き戻ってくれればまたすぐ簡単に上手くなるのかな、そのスイッチを、ね、入れるためにやろうかな。いやそうだ、ちょっと次回ぜひお伺いしたいんですけど、やっぱ指導者の観点っていうところではこのトゥービーストロンがまだそれほどお越しいただいたことはないので、立山翔平さんの指導論というのをたっぷり次回伺っていこうと思います。皆さんコメントなどもよろしくお願いします。立山さんどうもありがとうございました。ありがとうございました。